モデルの冷蔵庫の中を紹介します。開けてみると野菜ばっかです。トマトマニアックなのでいっぱい持ってます。サラダ用のシーチキン、これはお茶に絞るビタミン、実は私の木から来てるんですよ。サラダ用の大好きなブラッタ、実はたまにスナックとして梅食べます。はい、いろんな色のパプリカ、レタス、朝のための豆乳ラテ、元気になるための生姜、ご褒美です。タンパク質、フランス人だからやっぱバターあり、冷凍庫の中はできたオーガニックのスープ。